それでは今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日は先生方が久しぶりに全員出勤ということで、今日は朝から久しぶりに会った先生方もいて、先生方のこの笑顔に元気を私自身もらうことができました。また今日はペンギンさんのお預かりに入ったんですけれども、子どもたちと楽しくお話をしたり、外で遊ぶことができて、本当にとても楽しい時間を過ごすことができました。その中で特に印象に残っているのが今日の給食の時間です。今日の給食の時間はそうめんが出たんですけれども、そこのそうめんにたくさん具が乗っていて、その中におみかんがあったんですね。で、私自身そうめんにみかんを入れるっていうことが育ってきた環境でなかったので、とても驚いて、で子どもたちにそうめんにみかん入れるのっていうお話をして、やっぱり入れるっていう子どもたちもいれば、初めてっていう子どもたちもいて、なんかもうそのみかんでとても盛り上がることができました。とてもペンギンに入ってとても楽しい時間を過ごすことができました。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。